こんにちは。はじめまして。ナフィル・アロンと申します。ナフィルと呼んでください。今日はあなたの生活を楽にするプロジェクトについて話します。プロジェクトはラズベリーパイを使った PC の電源をリモートでオンにします。Python 作り、プートでリレーを制御します。Flask で簡単な AB インターフェースを作ります。ポートフォワードでラズベリーパイにインターネットからアクセスできます。セキュリティのためにパスワードを追加できます。一緒に作りましょう。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。